関節をなんか上に操作しとったのに、あっちの方から2筋ぐらい上がってた。のブリッジの方じゃない。青いのも上がってるじゃん。駐車禁止場所となりますので、順次車両の移動よろしくお願いします。順次車両の移動よろしくお願いします。